はい、順調に勝っている、5勝している、加藤7勝まで行こう、一発目で7勝行こう。そう考えるとさっきのプレイングミス、負けたプレイングミスマジで悔やまれるな。本当に後悔が残る試合は皆さんしないように。はい、土地がある、あ出ない、あまあカウンターあるし、これはキープですね。本当はもっとクリーチャーの方がいいんだけど、なんとなく青見ててこう、こっちは遅えぞっていうのをアピールしたってしょうがねえな。早えぞを見せたいな、逆に緑だろう出すなら。はい、土地は伸びている、カウンターがある、何をカウンターするかっすよね。序盤のしょぼいやつはいいや、うわーこれはいいや、2点クロックは受け入れます。お、クリーチャー来たならクリーチャーから展開、3マナでやばいやつはそんなにない、レア以外はいない、ハックロボットとかやだかな、ハックロボットぐらいだろう。3人のやつとかは別に知らんわ、どうでもいい、どうせ殴ってくんだろう、殴ってきたら、殴ってきたら、まあノーブロックでいいかな。こいつは66にしたい。もうこいつやっぱ66強くない？相手にも苦しめられてるし、こっちも相手苦しめてるのってこいつの66だよね。はあ、そうきた、青出しのカウンター構えつつアタッカーズ、こいつとならあ言ってもいいかもな。でも66見えてんだよな、こんなゆっくりできる？このカラーは除去多いから66されになってもすぐ除去されると、つまりブロック入る、よし OK、 ブロック入る、でカウンターありますよ。はい、デスタッチは嫌でしょ、さすがに、さすがに接し屋でしょ。はい、もっとねやべえっていうのに使いたかったけど、デスタッチはさすがに嫌だ。おお、ドリルビットで、これ抜かれるんでしょ、うわーきついわー、きついわー、なんだ、ギルドメイジ抜いてくれ、何かをミスってギルドメイジを抜いてくれ、ギルドメイジを、お抜いた、やった、雲で止めて、あとはこっちがアドゲンを引く、アドゲンを引く、でかいクリーチャーを引く、引き殺す、で赤黒だったら除去いっぱい持ってるんで除去いっぱい使ってもらって、で最終的にまあお互いカツカツになって、でアドで勝つみたいなね。でまだこれはいけないね、これで圧縮と赤マンだけいいとこ。盤面止めよう。例のアタッカーズ。で、ハンドはね、1枚残しとくか残さないか悩むんだよね。1、2、3、4、5、6、7。1枚残しとこうかな。ハンデス。2枚ハンデスあるし、1枚ハンデスもなくないな。黒相手だったらちょっと土地残しは。土地とかなんか残しといていいかな。クリチャ引きて、でも8マナまで今伸びたんで次行ってもいいかも説あるのと、こいつ怖えな、強えな、強えな、これこれ強えよ。2体サクると相手に1体生贄要求して、で2点ライフこっちは失って、相手はワンドローして黒2が増えると、これ出しとけば先除去こっちに向けてくれたりするんじゃね。でプラス1カウンター乗っけて、これ44で殴ってもよかった、そしたらダメか、ダメだな、55だな。で変なものの使い方とかしてくれたら
こいつがひーふくんだけど、そんなに簡単じゃないかな、そんな簡単じゃねえよと。やべえな、怖えな、こいつ怖えな、こいつが機能しないぐらいにケチョンケチョンにやんねえと。お、使ってきたか、使ってきたか、それでアドゲーする気だな。あー、しかもライフ失ったから出てきて、ワンドロー、アドがすげえ。で、2体目供給できればまたこれ使える。うわ、やべえぞこれは。クリーチャーちゃんと用意しないとやばいって。はい、うん、そう来るね。で、もうこれ出すしかないから出しますよと。これで出た時に相手死ぬぐらいにライフ詰めれてたらよかったんですが、そうじゃない。まあ無視はできないけどね。これこいつでブロックしてくんじゃない ?6 だとこっちが7マナの66ライオット引けば一発ドカンもある。変な殴り方はできないはず。あとはこいつにトランプル付与したいから分割カード引きたいとかかな。まあ、それしかないよね、この状況打破するのってね。相手ハンドでもこんだけあるから除去探しに行ってんすよ。除去全然あるから、だから普通に除去できんだよな。お、どっちどっち。多分このタイムのグッドゲームは俺の勝ちだろう。あ、しかもいいの引いてんね。ネクスト頼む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 。うわ、勝った、よっしゃ、6勝目。フルカウントまでいった。フルカウントまで来ました。すげえ。やった。やったぜ。6勝。6勝2敗。次が泣いても笑っても最後の一戦。よろしくお願いします。